されれば無邪気に答えを待つ、痛みに朦朧としている彼の選択を待つ、肯定にせよ否定にせよサラムが彼の首を立つ。よかなよかなよかな、こんなに間近にいたのに、こんなに愛しているのに気づかなかったなんて。さあ言ってみて、私というサーバルと私という力を前に屈することなく拒んでみて、あるいは神に祈りを捧げてみて、僕は笑顔かしら、あるいは真剣な表情で諭すようにかしら、どちらでもいい、どちらでもよかなるらしいのだから、答えはあなたの答えはまだ生きていたい。え、どうか殺さないでほしい。待っている仲間がいるんだ。え、それはありえない答えだった。命乞い。あ、よかなんであるならば、聖なる人であるならば、高潔にして気高きしよう、あるいは連結たる節約によるせいよ。いずれにせよ彼らは死が恐ろしいのではない。己の魂に汚れがないように生と死を選ぶのだ。だが彼は命乞いをした、目で訴えて口でまだ生きていたいと。そっか、あなたよかなんじゃなかったのね。ならば興味はない、彼に価値はなく助ける必要もない。ごめんね。さあ進みましょうマスター。だが不思議と両足に力が入る。死なないように、痛みがないように、慎重に慎重を重ねながら。サロメ、クリームヒルド直属。直属彼女はどうでしょう。己の力を与えることができる。そうして力を与えられた者が直属させ強いバフを放置する。つまりちょっと厄介だな。私の直属としての力は当たり前だけど失われちゃったし、ごめんね。一人で歩いてるかしら。そう、じゃあこれで終わった。なんか床のんじゃなかったけれど、一緒に逃げられて面白かったわ。ありがとう。さようなら。どうか幸運がありますよ。されるまで、だが与えられるものは発動している。それは今のマスター、すなわち本来のマスターからではない。考えてみると、サロメはバーサーカーだからね。不思議だ、この力はどこから来るのだろう。だが疑問に思えたところが、戦うたびに補充されるこの力は、まあいいと、サロメの気力が超えんだ。もう考える必要はない。彼のために、で彼のためだし、マスターくん、私マスターの邪魔をするなら絶対に殺す、欠片も残さない。サロメ、一気まで。たった一気、たった一気を選べと。アサシンとアーチャー困る。選んだ理由は完全にマイルーム界隈があって仲良さそうだからってだけです。うえ、強そう。私に口づけしてくれる？楽しいでしょ。え、不完全召喚。
私のこと好き？ねえ、どう？楽しいでしょ？はーい。これアサシンからやってみようかな。はい、来るから。遊びましょうよ。気持ちがいい？遊びましょうよ。綺麗なお盆でしょ？ねえ。昔昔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 昔首をちょうだい。ファムファタルブーセ。どうどうどう、綺麗なお盆でしょ。ねえ、見てください。次お耳を気持ちがいい？遊びましょうよ。マスターの首はくれないの？遊びましょうよ。気持ちがいい？あなたの愛をちょうだい。ファム・ファタル・ベス。綺麗なお盆でしょ？ねえ。死なずに済みました。しっかりして、マスター。寝てるの？え、どこだここ。ここは夢か。なんだここ。なんで？なぜ話しかけているのだという顔だね。モリアーティ？驚くことはない。私にはそういう力がある。運命的な出会いくらいには思ってくれたまえ。そちらの目的は？まあ平凡だが妥当な質問だね。それはもちろん君に興味があるからだよ。平凡で凡庸で挫折し、それでも前を向く。残念ながら私には理解できない概念でね。なら話して理解を深めることが必要だろう。それなら、そう、これは夢だよ。君も経験があるだろう。最低でも一度くらいは。異性の構えでもさすがに夢は認識できない。そして私には心霊の力もある。それはちょちょいとやってこうして裏取引の現場に来ているわけだ。もしかして？いやいや、和解はない。何しろ私は異性の神、異性の使徒。ああ、この得意点と私は関係がない。この得意点の核にあるものは復讐の核。あれには復讐する資格があるんだよ。立派な。君には端的に言おう。その席を譲りたまえ。
は？後に豆鉄砲という表現が適切かな。それで君の命は救うと確約する。君以外の命はまあ仕方のない犠牲だと思ってほしいが、断る。何、早々に決めるとは思っていないよ。じっくりと考えたまえ君。何しろ一世一代の裏切りだ。いや、二度目になるのかな。え？では余分な邪魔も財宝したようだし、とっとと帰るとしようか。は？あ、起きたのかしら。この状況で寝てしまうなんて本当にひどい人ね、あなた。大丈夫。それは私のセリフ。眠ったのは体力の限界でもあったんじゃないかしら。私は血を止める方法がわからない。でもあなたの霊巣はわかってるみたいね。少しだけど鼓動が強くなってる。お互い血まみれ。本当、ひどいありさまよ。でも面白い。あなた本当によからんじゃなかったのね。ならば助ける義理も義務もない。なのに情があった。それは劇場の愛とはどこか違う。くすぶる炎のような感情。これがサーバントとしてマスターを持つということなのだろうか。首は欲しくない。でも守りたい。そうだ、あのね。まあ、何か、銃の音。そうね、追っ手が来たんだと思う。早く行きましょう。もうすぐ、きっともうすぐだから。向こう側に何かがあると信じて二人は歩く。そろそろ限界かもしれない。出血が激しい。だけどもう少しだけ前へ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 。いた。これに揃って顔を上げる。一目でサーバントと分かる誰かが大きく大きく手を振っていた。あ、おいおい、あ、ストロー。駆け寄ってくる人に心の底から安堵する。ね、大丈夫。よかった。じゃあ私はこれで戻るわ。一緒に来ないと。そう、で、お堂会議とは肌が合わないのかし。だから、つなぎれだからこそ美しい。だから戦場で出会う。会ったら、今度は敵を、私の強さを思い知らせた。そうか、仕方ないね。それじゃあさようなら。よかなんじゃない、ありきたりの。とても素敵な方。ああ、本当にこの人は生きていたかったのだ。だから死を前にしてひるみ、生を前にして渇望し、生きるために立ち上がった。首を切ることを喜びとする自分がそばにいてはいけない人。だからさようなら。これでさようなら。名残惜しみつつ彼は私に背を向ける。私も彼から背を向ける。互いに背中合わせ。そしてあの人はゆっくりと歩き出す。私はそれを背に感じながらゆっくりと歩き出す。実際のところ走ることは難しい。そのように今の私は知りたいなのだ。銃声、霊覚を砕かれた。もう一秒でも生きることが辛い。けれどマスターにそれは見せたくなかった。最後の最後まで恐ろしくも美しくて頼もしい。私はそんなサロメである。だから、全身全霊でごまかした。この世のどんな俳優よりもうまく演技ができたとうぬぼれるほどに。一度狙われたせいか。二度目の狙撃はまとわりつくさっきで認識できた。無駄なのに、ね、あるいはそれは解釈と呼べるものか。生きていることが苦しい今の自分にとってこれは間違いなく救いだろう。ああ。
私は壊れ、間違いのないことだけど、でも、それでもほのかに感じるこの思いだけは、壊れていないと信じたい。私はとても満足です。私はとても楽しかったのです。ほんの数日だったけれど、本当に本当に素敵な日々でした。空を見上げる日から差し込む夕暮れの日差し。大々色のそれは彼にいて暖かで。まあ、坊主としては念仏を唱えるが常識か。坊主？ライデン？本願寺とかとか、下坪ライデンとか、その辺の、あと岡、あ、まあ、最下州とか、本願寺とか、その辺の、許せよ異国の、これも、戦国のような狙いというやつだ。仕留めたのね。消滅した。私の役割はここまでなの。踏み込みますか。ここまで方角が判明しただけで十分よ。裏切り者の始末は済んだ。ガルディアのマスターが向こうの手に渡ったのは忌々しいけれど。王道海域が動いた。それ自体に意味もあるでしょうしね。ひとまずサルメが向こう側にならなかっただけよしとしましょう。アザシンはここに残り王道海域の石膏と見張りを続けなさい。アーチャー、帰還するわよ。ライオン。哀れな女。あなたの抱いた感情は愛でもまして恋でもない。勇者が弱者に抱く憐憫に過ぎなかったというのに。あなたはそれをとても大切なものと勘違いしてしまった。本当に哀れ。誰もが持つ普遍的などうでもいい感情があなたにとっては宝石のように貴重だったなんて。ちょっと無理です。ちょっとごめんなさい。今ちょっと何もできねえ。いった切ります。でもさすがに7節がね終わんないのはちょっと座りが悪い、締まりがない、悪いと思うので、ここだけやって今日は無理だ。無理。ちょっとね、顔とか洗ってね、どうにか落ち着いた。意識が断線している。背中がひどく熱い。てかあいつ誰だろうな、さっきの坊主。女の人っぽかったけど、まあ女体化系なのかな。最下集って一瞬思ったけどさ、最下集ではないだろうね。多分最下集って坊主って感じじゃないから。でも下手妻ライレンって思ったんだけど、やっぱ、本願寺の中で一番有名なあたりってなると、下妻ライデンとかだけど、それもないだろうな。狙撃スキルって言ったら、やっぱり、参加って感じがする。戦国とかもやってるし、最下で坊主ないな。あるいは、ぽいのはね、杉谷全重坊だけど、あれも、金ヶ崎撤退の時に、信長狙おうとしてたやつだから、一応スナイパーですね。そうね、戦国のやっぱスナイパー、坊主でスナイパーっていうのが僕のやつ呼びかけに思うし、体力の限界がとっくに訪れて、あのサーバーが平気だったのに、また会えるとね。マスターマッシュ、めちゃくちゃ傷を残されました。マスターお目覚めですね。よかった。直ちに現地のお二人に連絡します。少々お待ちください。ここは?はい、王道海域です。すいません。詳しくはホームズさんからの説明の方がいいかと思います。
マシュ、少し話さない？はい、もちろんです。連絡は済ましたので、お二人が来るまでは。そのお怪我は大丈夫でしょうか？痛みなどは大丈夫そう。モリアーティの提案も何だったんだろうな。なんかごめん、あの辺ね、ちょっと情緒がもう狂ってしまっていて、もうなんかね、それどころじゃないとしか言いようがなかった。すごいなんか重要っぽい新規サーバントもいたけど、アーチャーっぽいね、あの坊主な、誰なんだろうね。杉谷全重坊かなって気がする。ポサはね、そうです、スナイパーはマジでそうしかない。信長狙ったみたいな逸話だったら、あと岡義政っていう最下手の人間もいるけど、それも違う気がするな。あいつもボスじゃないもんな。ああよかった、傷はかなり深く、出血も激しかったのですが、治療可能、魔術が可能なキャスターさんがいらっしゃったので、どうにか。そのキャスターは？できることはもうない。あとは安静にとのことだったので、私がここで看病させていただきました。通信越しなのですが、ありがとう。ありがとうね。いいえ、私は何もできず心苦しいばかりです。目が覚めたんだな。もうなんか久しぶりって感じがする。会えたのもずっとなんかそっち側の視点も見てたけど、合流できて何よりだ。ミスターも、ホームズ、カドック、どちらから話をするべきかだが、まずは君からだろうね。流れた後、何がどうなったのか簡単に聞かせてほしい。でもやっぱりあのレイジのさ、やつも、モリアーティなのかな？どうなんだろう？でもこのこと書いてに干渉してないと言ってたけど。どうなんだろうな、でも。完全に俺を守るためにサラミにバフくれてたよな。どうなんだろう。なるほど。それはまた、救出に携わったサーバントは全滅か。こっちでもそれなりの実力者って話だったけど。戦闘のみであれば勝ちの目もあるだろうが、守るものがあるなら話は違う。相性の問題もあるとはいえ、今回の場合数が物を言う。追撃側が圧倒的に有利だ。そうね。だが最後のライダーがホークを使用したことで、バストルフォン、王道会議のサーバントがそれを目視、タルトに飛び立って君を発見した。よかった。いや、実装して欲しさも若干あるんだが、あれは本当に名もなき、その、英霊には満たないであろう、みたいな感じだからこそいいという気も、めちゃくちゃあるから難しいな。素晴らしい仕事ぶりだ。賞賛に値する。そしてミスターも、君は相当に苦労しただろう。まあ、ひとまずここは安全地帯。ただし僕たちのことを把握されている。把握された状態で行動の自由が認可され、許可されている。つまり、ああ、この王道会議、カール大帝はこちら側のサーモントだ。まだ本人からそう聞いてはいないがね。彼の配下であるサーモントも一部はそれを知っている。だが大半のサーモントはカール大帝もまた反逆側と認識しているようだ。いくつか語ることのできる重要な事実があるが、その前にまずはカール大帝へ挨拶するとしよう。カルデアのトップはゴルドゥール所長だが、現状の代表は間違いなく君なのだからね。と言っても大体の話は済ませてある。あとは挨拶と。ホームズ、相変わらず語りたがらないな。マボーが来たら話すと言っていたが、ま、挨拶くらいか。それなら、それから感謝だな。助けてくれたのはカール大帝の直属のパラディン、アストルフォだし。了解、それなら簡単そうだ。一応言っておくが、ヨーロッパの歴史に名を刻んだ最高権力者だぞ。あまり失礼のないようにな。うん、でも多分絶対違うと思う。マナーコードとかある？あるかい。ま、下形でついておけばいいんじゃないか。雑。今回それでなんとかなったから問題ないだろう。多分だけど。挨拶とお礼。やっほー、元気？元気。あ、起きたんだ。よかったよかった。傷も大丈夫？うん、オッケー。あ、僕の名前はアストルフォ。シャルデマール十二勇士。いや、カール大帝十二勇士かな。まあ、どっちでもいいや。
挨拶に行くんだよね。よし、ゴーゴーゴー。口を挟む余裕がない。諦めろ、そういうやつだ。はい、家族戻っと来る。大抵がお待ちかねだ。大抵は大抵お待ちかねだ。ダジャレ？やめろ、突っ込むと余計に笑い出す。ほら笑い出した。うるさいよ、ストルフォ。なんだ、箸が転がってもおかしい年頃か。箸が転がったら面白くない。いや、全然。おっつれ、私の名はラオーラ。カール大帝に仕える十二勇士の一人です。よろしくお願いします。ご無事で何よりです。イケメン。なんでこの人が全裸になるの？本当に。何かしこまってんだよ。いつものように全裸してろよ。あのな、アストロ。俺は別に好きで全裸になってるわけじゃあるんだが。あるんだ。俺だって全裸になるとき、全裸になるときと場合はちゃんと選ぶよ。選ばないで。まずそれをやめて。選ばないでっていうかもう、時と場合とかじゃない。TPO をわきまえるんだったら全裸にならないでくれ。ほほう、じゃあ今はなってもいいかなが7割。どちらでもいいが2割。なっちゃダメが1割。やべえじゃねえか、もうずっと全裸でいればいいや、もう。1割しか残ってない？ニガムシを噛みつぶして胃薬を飲んでいるか。大丈夫。俺の1割は人の8割に匹敵する。わけがわからないよ。うん、俺も言っててわけがわからなかった。あはははあは。いやー、あの流れでこれやってたらやばかったね。いろいろやばかったと思う。時間置いてよかった。時間置いてよかったな、本当に。あの流れからこれやったらね、死んでた。よし、案内するぞ。ついてきてくれ。いや、ガセ。あまり考えるのに頭と胃が行きたくなる。じゃあ、ツッコミはよろしく。お断りだ。僕はそういうキャラじゃない。いや、完全にそういうキャラだぞ。そういうキャラじゃないかな。なんかチリッと嫌な感じがした。所長と一緒に頑張ってください。僕、なんか、ね、主人公くんはね、そろそろ放棄し始めてきてるので、その辺のツッコミを、もうなんか見慣れたものとしてなってるので、ね、家族くんも頑張ってね。カール大帝、ローラン並びにアストルフォ。カルデアのマスターを連れ、ここに参上いたしました。うん、カール大帝はことのほかお喜びです。また。聞かせてほしい。私の部下について。自分にですか？大抵それは、聞かなければならない。それが私にとっての戒めである。とのことなので、カルデアのマスターさん。わかりました。めっちゃいい人！上がれ。ありがとうございます。さて、構わない。人払いは済ました。問題ない。もういいでしょう。大抵大抵のなりすましはあなたにも精神的に負担がかかるのでは。ローラン、悪いな。とはいえもうそろそろ限界かと思ってな。違うかい？違いませんね、旦那様。お芝居は終わりです。え、もう大丈夫なの？はい、もともとカルデアにはシャーロック・ホームズがいる以上、時間の問題だと思っていましたので、幕引きならぬ幕開けといたしましょう。おお、あ、このピンクの人、ここお CM の、なんだあんた、ほんと。あ、三女？マジで同級生じゃん。三女、女じゃねえか。三女ってもっとなんか、いやもうやっちゃうの、サンチョ。あー、マジでドンキホーテじゃん。サンチョってのはドンキホーテに付き従って、
だからその妄想で騎士道物語やってるドン・キホーテのことに付き添ってる、まあなんていうんだ、いい人って言われるとどうなんだろう。あのね、ドン・キホーテってね、すげえ面白い話なんだよ。昔の話なんだけど、本当になんか今でも全然通用する娯楽小説なんだよ、マジで。読んでみてほしい、ちょっとみんなお暇な方は。多分役によってはすごい読みづらいと思うけど、マジで面白い話なの。そうで、このサンチョって人と一緒にマジで旅するみたいな話なんだけど、その巷だとちょっとやっぱね、もう騎士道精神とか騎士道物語とか読んで、俺騎士じゃねえみたいなことを言い始めてる変なおっさんと、それをガチでちょっと信じちゃってるそのおバカな従者みたいな感じの2人がこの旅をして、姫様とあの妄想の中の姫様を救うみたいな話なのね、大バカに言うと。そうでもそんなものあるわけないみたいな話なんだけど、でも周りはその最初は大丈夫なのこの人みたいな、止めなきゃって思ったんだけど、途中から面白えじゃんもうこの人、なんかバカだなこいつらみたいな風になって、周りもなんかもういいやってなってくるっていうね話なの。めちゃくちゃ面白いし、多分普通に読んでていい話だと思う。絶対お前かやっぱドン・キホーテじゃん。ええ、もうやっちゃいます、遅かれ早かれというものですからね。サンチョってこんな優秀でしたっけサンチョ、つまりあなたの名はアロンソ・キハーノ、あるいはドン・キホーテ。アロンソ・キハーノっていうのは本名です。ドン・キホーテっていうのは騎士道物語にハマっちゃって自分を騎士だと思った時に、私の名前はアロンソ・キハーノだって名前じゃない、ドン・キホーテだって言い始めるのね。そう、我が名はドン・キホーテ・デ・ラ・マンチャ、スペインの遍歴騎士である。まあ自称ですけどね。そして私はサンチョパンサ、ドン・キホーテは私も知っていますが、確かサンチョさんは太鼓腹のおじさんと。そうなんだ、そうなんだ、おっさんなんだ、家族がいておっさんなんだよ。嘘、家族のいるただのおっさんだったはずなんだ。物語には書かれていたような、はい、そのサンチョです。ですが私はサンチョだけではなく、あの物語に出ている人物複数の要素が混じっているのです。あー、メイとか。ふん、さするにドン・キホーテの相場老子なんて、彼が称えた空想の姫ドゥルシネア、それに公爵夫人の次女アルチシドーナの方か。 It's perfect、 大正解です。光栄至極。なるほど、ロシナンテでもあるのですね。道理で、だから頭に生えてるのか。ロシナンテっていうのはそのドン・キホーテがやっぱ騎士ってさ、ね、馬に乗るからっていうので、あの乗り回してるすっごい痩せ細った馬の名前です。そう、あ、じゃあ馬娘だね人聞き悪すぎない？ねえ、馬として普通に扱っていただだけど、風車、いや、あ、そう、あのドン・キホーテは前半の物語で風車を巨人と幻覚を見て風車に突撃するって話があります。あー、風車の、ご明察の通り、私も思いっきり巻き込まれた側です。何しろ馬ですので。ああ、俺こそは、そう、巨人に見えちゃったんで、風車ね。ここは語る巨人ども。よし、続きするぞ、ロシなんて。いや、旦那様、あれはどう見ても風車ですよ。うん、お主のヤバと分からないか、このレベルの話は。なろう系じゃねえか、お前。あ、でも、実際、ドン・キホーテくんね、マジでそういう、やっぱ平和な時代だから読み物とかがすごくね、当時って娯楽だったから、そういう騎士道をめちゃくちゃ読んでるけど、今思えばナロー小説見て妄想してる中二病って感じだよ。本当にそんな感じだと、ラノベ読んでなんかね、その名前にさ、ラノベじゃねえけどクラウドとかつけちゃうようなネトゲとかって、それです。そんなおじさん、おじいちゃん、いや、だから待ちなさいって旦那さん。いざ行かぬ路地なんて、我が姫君栄光の姿をご覧あれ。これね、何ら脚色ないからね、ガチもガチだからね、これ本当に本気よっての劇中こうなってるから。あ、本当に言っちゃった。はい、あれ、そう、これでね、ほら言わんかったじゃない、狡猾なる賢者なんて姿を風車に変えられていたとはいえ、巨人の巨人、この上の渾身の一突撃をもって、さすがに
手違いだよでやめるとするか。そこ、ああかわいそうにロチなんて生きてるか大丈夫か。これでねこうなる。ほぼ原点通りです。マジです。だからさ見てもさ今見ても普通に通じる娯楽小説だと俺本当に思う。物語としてはすごく面白い話で、でもなんかそのなんだろうね、騎士道物語へのちょっと皮肉的な部分もあるというか、まあ見てて読んでて本当に面白い小説だし、書かれた当時も結構古いのに全然今でも本当面白いと思うよ。俺読んだ時はマジでやっぱ有名な小説だからもっと身構えたっていうか、そういう感じで見てたけど、全然マジで今のコメディ系の話だなって思えるくらいの話なんです。以上、世界一有名なドン・キホーテ・デ・ラ・マンチャのデヒソードでした。陰で泣いている女子なんてもいたということです。かわいそう。あの時は巨人に見えたんだわな。ああ、よくあるよくある。ないよ。俺も理性を失った時はアソルフは低俗な清潔な淑女に見えたしな、うん、女の子には見えるよ。ああ、なんでもいつまでも低俗な淑女ですが、僕リフの上でよだれたらしてね、ルナのどこが淑女なのか言うてみるまで。フギア、イエス。コントかな。面白いね、ここはね。コント、否定しろよそこは。まあそんなわけで、思い込みの激しい方は困るよねという教訓でございます。さて、それではそろそろ伺うべきか、なぜカール大帝を名乗ったのか、そしてこちらのおそらく本物の十二勇士、彼ら二騎をなぜあなたは従えていられるのか。そうね。でもやっぱあれなのかね、俺アストロフと面識全然ないっていうか見たこともない感じなのかな。反応的にね。まあ 1.5 だもんな、アストルフォに会うのって、会うっていうか同行サーバントになってるのって 1.5、 2章だもんね。まあやらなくてもいいっていうか、やらなくても2部いけちゃうから、あんまりその話だと思うけど、アラヒフ出てるんだから、アラヒフ 1.5、 1章じゃん。やっぱ1、2、3章さ、てかさ、武蔵もいるしな、下草の話がどういうしな。こうしてマボーも合流した。ぜひ話を聞かせ願いたい。まだ聞いてなかったの。はい、サンジョさんはマスターが合流次第全てを話すと約束されましたので。協力してくれるのは大変喜ばしいが、いかんせんこの得意点は謎だらけだ。オウムズとて推理の材料がなければどうにもなるまい。その通りです。はい、かわいいと申しましても、私が話せる部分もまた召喚されたサーバントとしての立場ですが、よろしいでしょうか旦那様。元気なさそう。何かあるのか。私たちはこの得意点に召喚され、多数のサーバントが反人類史の反逆を企てていることを知りました。その反逆心は反英雄だから邪悪となった、英雄が悪という名の毒に泥に染まった、そういうものではないこともすぐに理解できました。彼らは正々堂々さすら感じられる態度でとにかく反逆を唱えたのです。当然のようにこの得意点を修正するための抑止力としてサーバントが呼ばれるのですが、数を頼み彼らは次々と迎撃を図りました。最悪なことに何機かはその思想に止まったのか、反逆者側につく始末です。おそらくそれは別の力によるものでしょう。こちらでも一機が犠牲になりました。そうだったのか。ともあれこれでは得意点修正どころではありません。なのでまず仲間を集めることにしました。幸い反逆したサーバントたちも一枚岩ではないのか、思想の違いで分裂。私たちはアストルフォとローランを誘うことに成功し、男子三回忌を名乗ることにしました。そしてあれやこれやで三つどもえとして戦力のバランスをとっています。復讐復権、そのどちらかの強さが突出しないように。マジでフェザーンじゃん。だが私たちの将兵士組み込もうと思ったのはそろそろ限界ということだね。限界。はい、私たち勢力最大の欠点はカール大帝がカール大帝ではないという部分にあります。カール大帝という名前と十二勇士二人の看板にギリギリ保たせている状況です。いえ、保たせていたと言うべきでしょうか。
私の予測ではおそらく数日以内に部下たちの不審や懸念が生じるかと。やはりあなたの部下たちは人類に反逆していると信じて行動しているのか。はい、おっしゃる通りです。一部、例えば復讐海域に住ませていたサーヴァントたちはこちら側ですが、大半のサーヴァントは我々をまた人類の反逆者とみなしています。まあ私がそうするようにごまかしたのですが、うん、あなたたちから見て彼らはどうかね。どうだい、反人類史のサーヴァントが敵に回ること自体は不自然なことではない。彼らには彼らなりの思想主義夢があり、命令されそれに従う。実力で敵を排除するというのは英雄にとって妥当な思考だ。あるいは汚染されたというサーヴァントもいる。ブラド、あー、そうだね、それこそドロニー。記録では第7得意点で牛若丸がケイオスタイオに汚染され敵に回った。だが今回の得意点はいずれにも該当しない。サーヴァントは正当な召喚が行われ、彼らの理性も知性も損なわれてはいない。だがここまで人類に、反人類史に反逆するのは異様の一言に尽きる。私も不思議に思っているのです。それとなく何度か聞いていましたが、彼らもそれを理屈で受け取ってはいません。本能にも似た飢餓感とでも申しますか。あー、じゃああれか、ヨハナさんが言ってることは結構正しいのか。マジで本能と論理とか理性でこうせめぎ合ってる人もいるんだ。反逆せずにはいられないという状態のようです。スパさん因子がみんな故に個人差もあるようですが、復讐も復権もその反逆の本能が弱いものは優先的に始末しているようです。もうそうだね、さっきとか冒頭も切られたしな、コンスタンティノスに。召喚されたサーヴァントの個人差はあってもマスターの人格に精神的な影響を受ける。邪悪なマスターには邪悪な怪物として、全盛を持つマスターには善良な使い物として、もちろん英霊である以上はあくまで些細な差だ。だから本能に出したものとなると、よほど邪悪な存在がマスターとなっているということもね。例えばそれはジェームズ・モリアーティとか。どうなのかね、稽古も。ホームズ？ホームズ？ホームズ？え、何？どういうこと？はあ？闇夜の緩和？めっちゃ気になるじゃん！はあ？マジ気になる。何？